はい、皆さんこんにちは。機械系男子のケンチです。今回ご紹介する本がこちらのウィリアム・シェイクスピアでロミオとジュリエットです。いや、この本はね、ほんと端的に言ってめちゃめちゃ面白かったですね。これね、もう16世紀に書かれた本とは思えないぐらいにね、めちゃめちゃ面白かったですね。これやっぱね、ウィリアム・シェイクスピアがすごいすごいって言われるのがね、よくわかる本でしたね。これ本なんですけど、小説を読んでんのか、それとも詩をずっと読んでんのかわかんなくなるぐらいに詩的表現がね、すごい多いんですよ。それぞれのセリフがね、あんだけすごい言い回しをできるよなって思いながらね、もうほんとずっと楽しみながらね、読めましたね。で、あとね、このシェイクスピア本人にもね、結構ね、謎が多い人らしくて、シェイクスピアが実はいなかったんじゃないかっていう説を言ってる人もいたりとかして、シェイクスピアに関する手記とか日記とかが残ってないらしいの、一個も残ってないし、なんならこの作品自体もシェイクスピアが書いた原本っていうのが実は一個も残ってないらしいんですよ。結構謎が多いんですけど、ただね、僕の感想としては、これだけね、このシェイクスピアの文学的表現、詩的表現ができる人っていうのが、この1500年、16世紀の時代に、より集まって詩的表現をみんなで生み出したとしても、ここまでね、できる人ってそんないないなって思うんですよ。やっぱそれぐらいね、すごい天才だなって思うので、多分シェイクスピアはね、やっぱ一人しかいなかったんじゃないかなって思うんですよ。それぐらいね、これは、16世紀とか関係なしに、こんだけね、表現を生み出せる人ってなかなかいないって僕は思ったんですよ。だからこれがね、やっぱシェイクスピアがすごいって言われてるゆえんですね。いや、本当にね、読んでてめちゃめちゃ面白かったですね。で、この内容自体もですね、今回ね、ネタバレしますけども、内容もね、僕は結構すんなり入ってきて、最後の最後ですね、ネタバラシしちゃうと、ロミオとジュリエット、これ、恋愛的悲劇って言われてるんで、ロミオとジュリエットですね、どっちも死んじゃうんですよ。タイミングが絶妙にずれちゃって、先にロミオが毒を飲んで死んで、その後ジュリエットが続いていったっていう終わり方になってるんですけど、このね、悲劇、もちろんね、二人とも生き残れたらそれはそれで良かったんだろうけども、でもやっぱ二人とも死ぬっていう結末もすんなり入ってくるんですよ。というかね、なんか、2択しかないんですよね。2人とも死ぬか、2人とも、生きて、どっか別の街で暮らしていくっていう、そういうハッピーエンドか、この2択しかないんですよ。どっちか一方が生き残るっていう選択肢が、ね、ないぐらいにお互い思い合っちゃってるんですね。もう、ロミオがいなかったら私はこの世に生きていく意味がないとかって言って、ジュリエットついていくんですけど、そんな感じでね、やっぱ絶対ね、2人とも死ぬか2人とも生きるかしか、その2択しかない状況なんで、物語の流れ的に2人とも死ぬっていう方向はね、別に僕としてはね、すごいすんなり入ってきて、そうだよなと思いながら。あとはですね、このロミオとジュリエットが、ちゃんとなんか歴史も絡んでるらしくて、オリラジのですね、あっちゃんが解説動画出してるんですよ。それを見るとね、古代ローマの教皇派と皇帝派ってのが、そのモンタギュー家とキャピュレット家、もうめちゃめちゃ仲の悪い一族同士の争いなんですけど、そこもね、ちゃんと噛んでるっていうのがね、結構すごいびっくりしたところで、歴史の勉強をね、僕はしてこなかったんで、全然ね、よくわかってないんだけども、そこら辺のね、歴史の勉強もね、やっぱ、こんだけなんか面白い作品があるんだったら、歴史の勉強もしてみたいなって思うようなきっかけになった一冊でしたね。あとはね、やっぱ僕の願望としてはね、このね、シェイクスピアが書いた本、ぜひですね、英語でね、読んでみたいなっていう。英語全然読めないけども、元の表現がね、英語でどういう風に書かれてるのかっていうのはすごい気になるんですよ。シェイクスピアがどれだけね、詩的な文章でね、表現したのかっていうのがすごい気になるので、ぜひですね、このロミオとジュリエットに限らずとも、このシェイクスピアの本をですね、ぜひ英語で読んでみたいなっていうのが僕の願望でして、絶対ね、面白いと思う。だって日本語で読んでもこんだけ詩的表現が楽しめるんだったら、英語はね、もっと面白いんじゃないかなっていう。しかも英語だったらね、日本語も結構曖昧さを含むのが得意だけども、英語もね、多分、これだけ詩的表現があると、多分、行く通りも全然解釈ができるような読み方になっちゃうのかなって思うんですよ。そこもね、含めて楽しめるようになってんじゃないかなってのが、そこら辺をね、もろもろ考えてみると、シェイクスピア、表現もすごいけども、表現の解釈もいろいろできるっていう風に考えると、やっぱこの人、天才だなって思いますね。なので今度ね、気が向いた時に英語版の本買ってみてね、英語表現どんな風になってるのかっていうのをね、ぜひね、読んでみたいなと思います。本当にね、物語自体もね、16世紀に書かれたとはいえ、今でもね、全然楽しめるし、詩的表現もすごい楽しめるので、ぜひね、このシェイクスピアはね、読んでみるといいかなって思います。本当にね、楽しめた一冊なので、ぜひ気になる人、まだ読んだことがない人はですね、シェイクスピア一回ね、読んでみるのもいいかなって思います。はい、それでですね、今回はシェイクスピアでロビオとジュリエットを紹介させていただきました。ぜひ気になる方がいたら読んでみてください。それではですね、今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。